トロカードの買い方やっていきたいと思います。こんなまあ英語で、でこちらシングル、まあ普通のワンチケットはこれです。で、新しいカードは100円かかります。で、これですね、乗り放題で、7日間で33ドルです。で、これどれか選びます。私はクレジットカードで、クレジットカード入れます。カードを下のスワイプします。でコードを入れてくださいで出るんで、これはね下のやつで、下のこれで0を5回でいきます。で30 OK。 そうするとレシートがいりますかって出ますんで、右からカードができます。で、レシート入れますか。でニューヨーク旅行の時に私は全てレシートもらってるので、レシートもらいます。下から出ます。で、購入自体はこれで完了です。こんな感じでメトロカードもらえました。それでは実際に電車乗っていきます。このカードをここにスライドします。ここにこう出てます。で、場を押し込んで乗るっていう感じですね。基本的に乗るときしかカードはいりませんので、降りるときは必要ないです。で、今私は、ハーレムに行って、アップタウン、ダウンタウンっていう感じで、まあニューヨークのマップを上がアップタウン、下がダウンタウンっていう感じで大丈夫です。で、私はねダウンタウンなんで、こっち側に行きます。でね、あとは下電車に乗って、まあ、降りるときは先ほど言った通りカードはいりません。最高にいいですね、この駅は。で、こういう感じで、あと何分で電車が来ますみたいなのも出してます。出してくれてます。まあ、これは大体ね、大体だと思って、遅れたりは結構します。いや、見晴らしがいいですね、この駅は、本当に。それではね、こんな感じで今回の動画を終わりたいと思います。今回は、メトロカードの買い方と、まあ、一応、ね、乗り方も説明しましたけども、もし分からなかったらぜひコメントください。この動画が役に立ったという方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。